イメラジオ第4194回、今日は令和4年10月18日火曜日です。時刻は午後6時半、横浜港北、火曜日の夜も夜らしくなってきましたね。7時からはオンラインの授業が3つあるのですが、それ以前の時間を使ってのイメラジオです。夜空は曇っていますね。さて、4194回、今回はあの禅譲事件、こんなタイトルでお話ししましょう。あの禅譲の事件。大河ドラマ鎌倉殿の13人。この中であの禅譲がクローズアップされていましたね。このあの禅譲、お坊さんとして出てきました源頼朝の弟、義経の兄、そして義経とはお母さんも一緒ですから、常磐御前なんですね。あのお母さんはあの美人というふうに言われる常磐御前、そして義経は鞍馬寺に置かれ、でこの禅譲は醍醐寺に置かれ、京都ですよ。でその義経だか禅譲だか、あるいは範頼だか、そういった者たち、弟たちが頼朝のもとへ馳せ参じた子ですね。でこのあの禅譲なんですが、鎌倉でも僧としての役割だから、鎌倉幕府にいたのかな、このあの禅譲は。政治の趣をやっていたのかどうか。ただし、頼朝の弟である。そして、阿波の局ですね。この阿波の局を妻に迎えているということで、まあ、力はあった。けれど、実際の政治的な権力があったかどうかは、わかんないけどっていう、そういう微妙な状態。ただし頼朝の弟であるというその意味は大きく、ですからあの今回の大河ドラマでは北条時政がこの禅譲殿、禅譲殿が鎌倉殿におなりなさいませみたいな、そんなセリフを時政が言ってましたね、禅譲に対して。でこの阿波の局を妻に迎えている、これは北条ですから、禅譲も最初から最後まで北条派なんですよ。そしてこの権力あるんだかないんだかわからない、そして範頼もやられた、義経もやられたという頼朝の弟にあって、禅譲はやられなかった。やっぱり僧の形してるってことと、あとそれほど政治に関わってなかったっていうことで、まあ無事だったんでしょうね。ところがその頼朝が亡くなって、そしてあの兼任の時代ですよね、頼家の時代になった時、この禅譲が邪魔になってきた。しかも比企にとってね。で今年のあのやっぱ大河ドラマではあの比企能員が禅譲に対して頼家を呪詛してくれと、まあこれは完全に創作だと思います。比企能員がね、自分のあの婿である頼家に対して、頼家がだんだんと比企能員に対して上野の土地を全部没収するみたいなことを言うもんだから、都合が悪くなってきて、禅譲殿と呪詛の力は終わりであろうと、あの鎌倉殿を呪詛してくれと。で実際今年の大河ではこの禅譲がその人型を使って頼家を呪詛し、頼家は一度倒れ、そして二度倒れることになるわけですよね。で何度も言いますが、これは創作です。あの禅譲が
そうであった、そうのふりしてたのは、ふりというか、そうの、身なりをしていたのは間違いないでしょう。けれど、呪詛する、ね、力があったかどうかも不明で、あ、それは大河ドラマでも言ってましたよね。それがしにそんな力はござらぬとかなんとか。一度成功しているではないかと、比企能員がなんか囁いてました。で、結局この、前女が、頼家を呪詛しているというその角で鎌倉から追放され、そしてドラマでは首は取らぬと、前女のね、首は跳ねないというふうに頼家言ってたけど、最終的には、そして史実においても八田友家っていう、これ御家人13人に入ってますよね。八田友家、まあ、これも引き側です。八田は引き側です。八田友家によってこの前女は亡き者にされましたね。前女事件、この前女については分かっていない部分も多く、だから今年の鎌倉殿の13人っていうのも、まあ創作、面白く見れるように創作してあるとはいえ、唯一残った頼朝の弟で、けれど北条 vs 比企の対立がのっぴきならなくなってきた時に、明らかに北条派だった前女が比企のターゲットにされた。だからまあこれもあって、ね、前女殿すらやられたと。これもあって北条時政はその後比企能員の乱、つまりこのまま行くと比企に全部北条はやられると。なんかドラマでは牧の方がね、あなた何やってんのよみたいな感じで時政をこう焚きつけてみたいな描き方ですが、別に牧の方が言おうがいまいがですね、この前女の事件で北条は比企が本気だと、もう北条を皆殺しにしてくるつもりだと、頼朝殿の弟すらこんな風に、なんかよくわからない理由で処刑されてしまうと。だから阿波局、ね、つまり前女の妻も危なかったんだけど、この時はさすがに北条政子が妹を守りましたね。頼家も政子には勝てなかった。結局いきなりなんか北条時政が比企能員をなんか攻撃してしまったように見える、比企能員の乱、しかも比企能員は丸腰で北条に行ってるわけで、それを撃つっていうのはかわいそうな感じもしますが、北条サイドから見れば、あの時比企をやらなかったらいずれ自分たちがやられていただろう。夢ラジオ第4194回、今回は前女事件お話ししました。ありがとうございました。